花尾由郎の音楽魂。はい、こんにちは、金尾義郎です。一週間ご無沙汰しております。なんかもうそろそろね、秋の気配というようなね、ここのとこ天気じゃないですか、ね、そういうことないですかね。ちょっとあの肌寒い感じもしますが、す、ね、あの夏はどっかここ寒い、すごい寒い。おなじみ高橋誠さん、こんにちは。どうもこんにちは、よろしくお願いいたします。相変わらずあの、はい、ね、あの年間通して T シャツもうねもうね、着るの選ぶのがめんどくさいんだろうな。あ、確かにね。どうでもいいんだ。確かにね。あの、ね、はい、T シャツいいですけども、はい、今年は海とか行くんですか？行かないね。ね、うん、僕もね、あの、もう一言で打ち消されるからね、まさにかかったら、もう話がね、続かない感じです。昨日はね、やっぱあの僕、コージ大内くんの、はい、下のね、あの、まあ、チャリティーというか、下で生まれてっていう、チャリティーライブにちょっと行ってきましたけどもですね、あの、素晴らしい感じでね、あの、素敵なライブでした。あの、マチケンさん、こういらしたね、彼がね、あの、のりというか、あの、テープの貼るのりがあるじゃない。はいはい。あれにデザインして、頑張んないひたって書いてある。あ、本当、うん、デザインして、それシャレったノリいい、ね、うん、それを配ってましたけど、うんうん、あのいろんなつながりでね、そうやってね、うん、あのなんていうかな、あの、まあ、町おこしというか、うん、まあ、コージ君の場合はね、大津村で生まれて、あの大津村の公民館でね、うん、家族で住んでて、まあ、そこの歌まで作ったということでね、素敵なライブでした。そうですか。松下利美さんでございます、はい、こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。マイクがね、これちょっと4本しかないので、いろいろあちこちしながらですね今日も、楽しくやっていきましょう。はい。本日の、スペシャルゲスト、今日から8月ということでですね、8月はもうみんな九州ばっかり、オール九州、オール九州、そう、奥州州でね、まず第一号というか、諸岡健二さん、イエーイ、どうも、こんにちは。久しぶり、ね、久しぶりで元気でしたか。すみません、ご無沙汰しまして。金玉、諸金玉頼むよ、これ危ないよね。あの、滑舌よくいきましょう。今日はね、諸金魂というね、諸金玉という、ね、お久しぶりでございます。どうもしばらく ね、 ね、お元気そうでね、何よりですけど、いやいや、 ね、はい、うん、何倍言おうとね。いやいや、もうね、金尾さんと会えると思ったらね、嬉しいね。嬉しいよね、うん。久しぶりだから、ね。来れなかったんで、すいません、ね。そうですね。ありがとうございます。諸岡健二さんね、あの、はい、学校の方もね、うん、あの、あれですけど、まあ、そういうお話もね、後でいろいろ伺おうかなとは思うんですけども、はいはい、あの、まあ、同じ釜の飯を食ったというね、うん、あの、ことが僕と諸岡さんの間にありましてですね、そういう高校のね、そうですね、あの、僕も講師としてしばらく中野に行ってましたけども、はい、素晴らしい金尾講師と、金尾講師として金尾講師、はい、僕も諸岡講師として頑張ってたんですが、僕はろくでもなかったんですけど、いや、だって九州の、そう、まあ、あの、オードボーズの中村義人君とね、諸岡健二、でも金尾義人はもう三鷹大将になる、そう、おかしいでしょ、ね、ね、これはでもね、楽しかったよね、まあ、楽しかったです、ね、楽しそうな、はい、いいね。でも今はね、もうその当時の人たち、子供たちっていうのも30ぐらいになってますからね。ね、びっくりしますね。ね、びっくりしますけども。はいはい、だから十数年僕もね、お世話になって一緒に、まあ、いろんな悩みとか苦しみとかを分かち合った中ですよね。そうですね。うん、だから、ちょっとやっぱまた違う絆がね、あるのかもしれませんけども。そうですね。どうですか、子供たちの今の感じ。今も学園長で渋谷校のね、はい、東京自由学園の、あのやってますけど、はい、まあ、あのあれですね、あの、うん、やってるっていうか、あの、うん、やっぱりあの子供たちを守りたいっていうのがすごくあったんですよ、うんうんうん、でどうしようもなくなっちゃって、全身の学校が、うんうん、あのそれで子供たちの行き場がなくなるっていうんで、うんうん、それでどうするかっつって、うん、ちょっと引き受けて今やってるんですけど、うん、まあ、人数は少ないんですけど、うん、昔みたいに多くないの、うん、だけどそういう、うん、
まあ、音楽好きの子とか、うん、まあ、あの不登校の子とかがね、はいはいはい、来て、まあ、うん、小規模にやってます。うんうんうん、まあ、おかげで、あの、なんか、あの、いろいろ協力してくださる人も、うん、いて、はいはい、まあ、なんとかやってます。はい、まあ、あの、子供の絶対数が、まあ、全国的にね、少なくな、うん、なる、ね、まあ、今、はい、ですけども、あの、やっぱり悩みを持った子供たちっていうのは、あの、やっぱりいるんですよね。たくさんね。そうですね。まあ、いろんな形で精神的だったりとか、昔はほら、リストカットとかいう言葉、僕そこで一番初めに知ったんだから。うんうん、あ、俺も。初めて知らなかった。知らなかったね。15年ぐらい前ね。ね、もっと前か。うん、そう、もっと20年近く前かもしれない。15年ぐらい前に初めて知ってね。うん、まあそういう子たちとか、あとほら、暴走族のね。そうですね。はい、あの、ヤンキーのね、楽器とか。そういうのが多かったんですよ。そう、多かったんですよ。でもね、その子たちがね、今、立派になってるんですよ。立派になってるよ。立派になってる、本当に。本当に立派になってんだよね。俺らより立派だよね。全然立派。俺たちだけ取り残されたよね。本当ですよね。なんで、ね、もうなんで変わんないの、カナオさん。おかしいでしょ。いや、でもね、本当に立派になっちゃって、はい、本当に、ただやっぱり何かに打ち込むっていうかね、うんうん、だから暴走族やってたね、はい、あの、暴走族は簡単なんですよ。はい、頭をちょっと、あの、ね、あの、頭をちょっと何ですか、どうする、暴走族の頭をまず呼んで、あ、まあそうだね、ちょっと締めれば、言うこと聞くから。大体みんな言う。そうそう、みんな。暴走族の省庁は、あの、あれですよ、もう、花屋の社長ですよ。すごい。今や、ね、はい。花屋の社長。もう素晴らしいんですよ。すごい、うん、だからやっぱりね、何かに打ち込む時がね、うん、青春時代にあると、うん、やっぱ素晴らしいと思うね。おいも、あの、野球に打ち込んどったっけね。ああ、野球しよったのね。野球部だもん。ね、音楽部じゃないもん、僕は。もともとね。だからほら、誠さんと行動のやり取りしても、うん、ちょっとわからんやったでしょ。ちょっとわからん。ごめんね、すいませんね、つって。いや、でもさ、俺たちやっぱ九州じゃない、うん、九州はまた違うとったもんね。違うですね。東京って外国来るようにして来たから。いやいや、こんなことや。本当だよ。そういう場合言うたら、みんな信じらんかもしれんですけど、うん、東京の人は。うん、やっぱり、あの、九州から東京に行くって言ったらね、うん、もう外国行くと同じよね。そうそう。あ、そう。いや、本当ですよ。だから千葉とか埼玉とかって、もう全部東京だったから。うん。うん、大阪はまだね、ちょっと違うね、うん。東京はもう異国の地。そう。だから、いや、ほんと、東京に行くには、相当な気合がいる。覚悟がいる。でもね、その当時は誰でもデビューできなかったんだもの。そう。やっぱりみんな勝ち抜いてさ、うん、まあ、誠さんもそう、松下さんもね、そういう経験あると思うけども、そういうコンテストだったり、そういうもの、ね、勝ち抜いていかないと、ね、もう必死だもんね。出れなかったんだから。そうなんだ。俺、そういうこと一回もないな。いいな。だから誠さん、ニコニコニコして、いつもね、誠さんをニコニコしていいですよね、もう。そう。カナオさんはね、悩み散らかしてね。喜怒哀楽が。そう、激しいからね。どうだよね。どうそれに比べてね、誠さんはね、ニコニコして。ということでね、今日は諸岡賢治さん、お楽しみの皆さん、ファックスもたくさん来ておりますけどもですね、早速ちょっと読みますか、先にね。一曲なんか歌う？いや、どっちでもいいけど。生で歌おうか。あ、声がものすごいいいもんね。もうちょっと待って、マイクをね、変えましょう。僕に？うん、たくさん。こう緊張すんだよね、なんライブと違ってさ。なんでライブ。何行こうか。誠さんと、あ、これ、何行こうか。やろう。ラビンっていう歌。あ、ラビン。はい。あ、行きましょうか。ラビン。あーってね、このディストーションかけるんで。声にディストーションかけないと。ディストーション。愛してよ、上よ、もっと。変わる
ね、諸岡健二さんのね、オラビ聞いてた。オラビ、オラバンテケ、オラバンテケ。オラバな、まあ、朝からオラ、オラバン、まあ、つまらん、まあ、ねえ、昨日、ね、もう昨日からコージーと下弁でね、話してばっかりいましたけどもね。そうか。あの、だから、今月もずっと九州になりますよ、誠さん。はい。九州弁ずっと行きますから、はい、あの、つらかでしょ。その中ですか、ね、でもちょっと言葉が違うんだよね。長崎も博多もね、全然違いますね。どんな感じになりましょうかね。長崎弁とどんな感じ普通。俺があんま変わらんとですよ。どこが違うって言われたら。なんかちょっとなんだ。そいぎんたは言うですか。あ、それ言わん言わん。あ、言わん。あ、そいぎんた。そいぎんた。そいぎんたね。うん。それ知らん。それなんとなくわかるけど、じゃあね、じゃあね、僕らまた今度、グッバイってな、グッバイ、ソイギンタって、ソイギンタ、そう、うん、それじゃね、それじゃね、それじゃねを、ソイギンタね、ソイギンタね、ソイギンタ、へえ、それ韓国語でしょ、なんか、ソイギンタ、かっこいい、ソイギンタ、ソイギンタ、ソイギンタ、また会おう。いいねそれね。そうそう。でもね方言ってこうリズムがあるから、うんうんるね、広島ジャケンもね、ガオガチャ広島ジャケンみたいなね。来ますね。なんかね方言は乗るんだよね。うん、うん、そうですね。いいかもね。そうだね。今みたいなことか博多っていうか僕筑豊弁だからなんつったらいいかな。ちょっとすぐ出てこないな。キャって言うの？いや、びっくりした時にキャ。で男でも言うの。本当に？うん。で怖いお兄さんも言うから。ちょっとこっち系の。うそ。キャー冷たいって水風呂入った時に。キャっていうの。キャっていうの可愛いよ。本当に？キャ冷たいぞみたいな。マジで？うん。そう。え、俺らいやそれ女じゃないよ。いや。女じゃないから面白いのよ。キャーっていうのは女性でしょ、うん、あ、短いのね。そう、キャッ、うん、本当ね。こういうのもありますよね。だからね、いろいろ九州でもあるよね。まあね、広いよね。違いますね。また下の方に行ったらまた全然違いますからね。そうそうそう。ね、なんかまあ、鹿児島はちょっとわからないからね。やっぱり言葉を変えてますからね。そうだよね。そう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 。うん。あ、そう。だから、ちょっと違いますけども。じゃあ、ファックス行きましょうか。はい、早速ね。さっさと行きましょう。これでいい？うん、いいよ。ここで読んで。うん、いいよ。あ、ごめん。失礼しました。大丈夫です。あ、でもすみません。はい。ソソさんから。ソソさんっていうのは、須賀川、福島県ですね。須賀のソソさんだけど、今なんか九州に帰ってるみたいで、初中見舞い申し上げます。妖精ソソです、はい、本日のゲスト、はい、諸岡健二さん、うん、初めまして、うん、今回は有明の見える島原半島からの里帰りリクエストメールです。じゃあソソさんっていうのは須賀川にいるけども、そうそう出身が、生まれたのが確か山口で、ね、ご両親が今そっちの方、島原半島にいらっしゃるんですって。で連日の36度超え、うん、厳しい猛暑に88歳と、向こうは暑いんだね、88歳と87歳の両親もさすがにうだっています、うん、金尾義郎さん、はい、私の父、うん、川田茂樹、川田さん、はい、川田茂樹さん、いや、じゃあ二人とも俺の友達の名前は同じよ。川田君っていうのギター、元のギター、茂樹は今度のハープ、あらまハーモニカの中野茂樹って川田茂樹ってすごいね。川田茂樹さんにチクホーブルースを、はい、松下としみさん、川田静江さんにリンゴ追い分けをお願いします。静江さん、静江さん、はい、いつまでもお元気でね、佐世保のモロケンさん、はい、この暑さを吹き飛ばす熱い歌をお願いします、うん、もう暑いよね、やけどしそうだもんね。4人でラジオを正座しながら聞いています。なんて正座ですか。8つの耳で聞かせていただきます、はい、皆様時節柄ご自愛ください、はい、ありがとうございます。お元気で ね、良い旅行を ねお楽しみいただきたいと思いますけどもですね、福島のプカプカっていうライブハウスをやられてるね、見てます、うん、はい、すごくね、なんていうかな、こう心、まあ、付き合ってもう5年ぐらいになるんだけど、いろいろ要するに福島のね、東日本のね、うん、震災とかもあった後なんだけども、うん、はい、やっぱ5年ぐらいずっと付き合っていたら、
やっぱりこう本当にそういうなんとかな、まあ、地元の人たちとこう打ち解けてくるっていうかね、うんうんうん、そういうのありますよね。そうですよね、うん、だからやっぱりずっと家族みたいにね、うん、付き合っていただける人とまた僕は出会えたっていうね。いやそれはね、うん、もう田中さんの人柄ですよ。いやいやいや、ちょっと性格悪いけど、ね、まあ、ホロヘキもあるけどホロヘキホロヘキあるよね、うん、昨日もちょっとホロしてさそう、いや役者の田崎くんとかも来てたのよ、うん、それでちょっとコージーとも飲みながら焼酎飲みすぎちゃって、うん、でそれ終わった後にちょっとねっパッと気がついたらね、うん、他のとこだったのよ。他の場所だった。他の場所どこですか？どこ行っちゃった？やばいと思って見たらもう2時半とかなってたから。あ、今日ラジオだと思ってね。ひどいな、俺が来るのに。いやいや、あんなことなくて。俺は緊張して寝れなかったのに。徹夜してきたもん、俺練習してきたの。ただ、俺は、何？CD も忘れたし、ね、で、いやいやいや誠さんに譜面も持ってきてねえし、俺、うん。だから。なんだっつ感じです。すみません、ほんとに。でもね、それでこうやってできてしまう高橋誠さん、ニコニコしながらギターを弾く高橋誠さんですね。ね、素晴らしい人がやっぱ。俺だったらもう、冷や汗、もうさっきもちょっと合わせてたんだけど、うん、俺分かんなくて、冷や汗かいてたもん。いや、何をやろうかなって、曲。曲も分かんないし。ね、いや、俺もさ、今いつもそんな感じで、もう何も決めずに入るじゃん、今日も。うん、何も決めてないしね。うん、歌すら歌ってないから。リクエスト来てますよ。あ、本当、うん、ね、じゃあちょっとどんどん読みますか。やりましょう。花尾さん、誠さん、としみさん、こんにちは、はいはいはい、毎日暑いですがお元気ですか、はい、お体に気をつけてくださいね。今日は諸岡健二さんがゲストですね。諸岡さんに夏っぽい曲をリクエストします、うん、よろしくお願いいたします、うん、夏っぽい、はい、夏っぽい暑さをぶっ飛ばしていきたいですね、はい、諸岡さんもお体に気をつけて頑張ってください。ズンズンより。ズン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 さん、ペンネームズンズン、ありがとうございます。はいさんね、はい、本当にね、人気あるね、諸岡さん、ね、いやいや、もう人気ないですから、ね、本当。あります、あります。いやいや、僕だって死亡説出てたんだもん。なんかね、俺、うん、本当僕メタルジャックっていう、うんうん、アニメの主題歌とか、ね、やってるんですけど、はいはい、それは、諸岡健二とジャック・バイツっていう名前でやってたんですよ。うん、それからね、あんまりほら、アニメを見る方は、うん、そんな諸岡健二では検索しないじゃないですか。アニメしか見ないから。だからね、俺はね、その後諸岡健二で、まあ、ちょこちょこは活動してたんだけど、うん、死亡説。あらそうなんだ。まあ確かにほら、がんになったから、まあ、死んでもおかしくはなかったんだけど。いやでもそれ、がんはいくつぐらい、何年ぐらい前だっけ？もうね、8年前になった。そうそう、ちょうどね、だから学校で一緒にね、そうですね、生徒たちを見てる頃にその話を聞いて、ね、はい、ちょっと心配してたんだけど、なんかね、ずいぶんそれを克服してね、うん、こうやってね、痛かったですよ。でもね、昔に比べてね、はい、今は手術がやっぱり医学の進歩がすごいから。まあそうですね。ね、まあ、昔だったらひどかったじゃないですか。まあ昔だったら死んでますね。なるね。だって半年遅かったら死んでるって言われたもん。はい。そうなんだ。それを克服してね。バーッと切ってね。腹切って。まあ、腹切ったからね。腹切って。そうなるほど、ね。それを見せて、うん、刀で切られたとか言うんですけどだから信じよう見とけ俺の腹をやろ信じる人がいるたまにもうだけど、ね、うん、なんか痛みっていうのは、うん、僕もがんになって手術した時は、うん、まあ、ずっと忘れないでいようと思ったんですけど、はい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 、痛みってやっぱ忘れるんですよね。なるほどね、うん、でやっぱりこうお風呂に入った後とかに、うんうんうん、パッと脇腹見たら傷があるんじゃないですか、うん、あら俺がんになったんだな、でもそれ 見て、うん、あ、もうちょっと人生考えようってたまに思う、うん、ような、ちゃんとしなさいよっていう、うん、人生の教訓じゃないですか、うん、はい、俺ね、うん、あんまりそういう入院したことがないのよ、うんうんうん、ほとんど全部事故。いや、だからそれは空から飛び降りてたじゃん。そうそう、いや屋根から飛び降りたんだけど、風呂敷巻いて飛び降りたことがあって、それさ、その飛べると思ったんだよね。まあね、子供はね、うん、小さい頃だから飛べる気がしたんだよね。
それでも大変なことになったことあったけど、それも死にかけたんだけど、それは救われたぐらい、うん、その後すぐトラックにまたぶつかってね、跳ねられたりして、うん、でそれ以降はね、うん、入院したことはほとんどない。健康、俺もね、初めてですよ。あれ何、それで分かったの、健康診断かなんか。うん、その年に初めてやったんですよ。たまたま人間ドックなんか。ああ、そしたら、うん、なんかこう、エコーをこうやってて、うん、そしたら、なんか、お医者さんが増えてきたんですよ。本当あれれって言った、うん、それで、なんか、なんだか、CT、なんか取りに行ってくださいって、うん。MRI。うん、MRI。うんうん、それで、今度は、なんか、眼検に行ってください、みたいに言われて。本当あれみたいな。それで、でも、すごい良かったよね。まあ、良かったですね、本当ね。でも、それから8年経つんでしょ。そうですね。今、どうもない。もう。ああ、どうもない、どうもない。本当はい。いや、もういいよ。うちの兄も、いい全部取ったもんね。糸あれをね。ね、うん。でも、まあ、元気でね、うん、やってますけど、父も、まあ、がん。はい。うん、はい。ああ、そうですか。絶対だから俺もがんやん。まあいい、まあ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 ね、いや、ね、カノさん病院行かない方がよかよ。そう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 、あんましかもね。でもなんかいつも笑ってたり、うん、してるとね、うん、いいよね。うん、いや最近カノさんいいなと思うもん。俺やろ。うん、一時こうほらちょっと打つ。うん、くらっと歯をいや食いしばって生きてたじゃん。そう、もちろん体もね、痛かったのよ。俺、頸椎が丸いんで、うん、それも持病なんだけども、うん、それ痛みがあるじゃない。だ痛みを常にこらえてたら、うん、我慢するっていう習慣があるから、うん、小さい時から、うん。そしたらさ、うつになっちゃうわけね。うんうん、で、こう、痛み止めをずっと飲み続けてたんだけど、うん、もう効かなくなっちゃって、で一切やめて、うん、薬を全部やめて、うんうん、で自分でストレッチとかそういうのするようになって、うん、それで持ってるんだよね、うん、だからみんなそういうのあるよね、うん、なんか、うん、ね、でもね、元気に笑って歌ってたらね、病気は逃げていくよ、うん、もう誠さんなんか笑って歩いてね、今日ばったりしたあったんですよ、電車一緒だった。マジで。そう、俺はね、こうなんか何エレベーター、うん、こう乗らないから。そう、誠ちゃんさ、トトトトエレベーターとかエスカレーター絶対乗らないからね。ですっごい階段をね2段ずつ行くんだよ。俺もこの間さ、ライブハウス行って、うん、ライブハウスの前の駅で会って、うん、エスカレーター乗って、うん、そしたらさ、長い階段をさ、うん、2段ずつ登っていって、で俺はちょっとエスカレーター乗るじゃない。そう、先に上着いてチラッとこっち見ながらさ行くんだよね。いやらしいな。すごいですよね。そう、いやいや、俺、あれ、普段からそれ鍛えてる。やってればね。やってればね。カノさんはやってない。俺らサボるね。いや、ストレッチはするけど。うんうん、サボるねっていう人も面白い。いや、でもすごい。ね、すごいですね。若さの人。みんな元気にね、頑張りましょうっていう、ね。頑張りましょう。はい。このファックスね、来てますね。カノヨシロさん、中瀬 FM オン中ということで、中瀬 FM というとチャーリー佐藤さんですね。皆様こんにちは、心晴れ晴れであります、ご心配おかけしました。私めの財産相続問題についに決着がつきました。よかった、おめでとう。あ、本当、うん、そのチャーリー佐藤さんのお父さんが亡くなって、はいはい、そう、別れた嫁がいて、うん、その嫁が、うん、親と一緒に住んでたんだって。あ、で、嫁が、養女にしてたんだ、嫁を。別れた嫁を。はあはあはあ、そしたら、財産相続になったら、はい、うん、姉さんになってたんだって。おっと。マジで。マジで。すごい。それでもう、めちゃくちゃ揉めてたんじゃない。ということで、実家2階に住む私の次女に、意向を聞いたところ、引っ越しはしたくないとのことでした。そこで私が相続を放棄し、姉にかかる相続税については現金部分の遺産により
これを支払うことにいたしましたって。この姉っていうのが元妻の話でしょ。ね、あ、そうそうそう、元妻。すごい話がね、こう ドラマみたいな、ね、お姉さんになってたんだから。俺嫌だな。お笑いだよね。いや、お笑い。そういうね、ことで、母や父の葬儀において、私と会話をしようとしなかった次女が、お父さん、ありがとうとにこやかに微笑みかけてくれました。これおかしいな。笑ったら失礼なんだけども、ねうん、あのね、かなおさんとちかちゃんが仲良く飲む姿に、憧れを持っていた私にとって亡き父と母からの最高の遺産でありましたというね。よかったね。こういうね結末になりましたけども、チャーリー佐藤さんね、ちかっていうのは僕の娘なんですけどね、うんうん、たまにまあ、しかありませんが、うん、あのたまに一緒に飲んだりしますけどもです ね大きくなりましたね。ああもう大きくなったの、ね、もうあの最近飲み代払ってくれるからね、助かるのよ。マジっすか、うん、私が持つわみたいな。大人ダメじゃないですか。おごってあげないと。いやいやいや、ということでね、モロカンさん、こんな僕に歌ってくれい、元妻から一言、はい、え、元妻からちょっと待って、一言、ね、え、あなたって最後の最後はいい人だったのね。これね、それいいじゃないですか。いいよね、素晴らしい、いい話ですよね。いい話だ。いい話だ。モロケンさん、じゃあ何か行きますか。もうじゃあ何、それにぴったしの歌。ぴったしの歌。あ、本当に、はい、あれやりましょう。ハートトゥーハートっていう歌をね。あ、いいですね、ハートトゥーハート。はい。紛れて泣く夜はお前の胸にいつもたどり着いた。何にも訳など聞かないで、疲れた心そっと抱いてくれた。いたずらに恋をしたし、傷つけた思い出が痛み出す。
はい、諸岡健二さんでね、これ言うとはね、これ何ハートゥーハート、これあの河合塾の CM ソングだったんですよ。あ、そうなんですか。そうそうそう、あ、そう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 、これは今度ね、うん、いいよね、あんたね、河合塾って言えばね、うん、あの10月に河合塾の CM 歌った優香団、はいはいはい、木村さん、木村さんと一緒にやるんですよ。はい、あ、それどこで？それはね、平塚の、なんてお店ですか？ファニーサンセットっていうところでね。ほうほうほう、平塚ファニーサンセット。そうそう。10月のいつでしょうか、これは。10月のね、ちょっと待ってください。手帳見たら。喋ってて、うん、ゆか団といえば ね、まあ日本のブルースのね、うん、僕もお会い、ね、あのギターの勘太郎さんとかね、はいはいはい、うん、福岡に昔来たことあって、で俺は東京出てくるんだけどっていう話しててさ、うんうん、いや俺ポップな感じやってるんだって聞いてもらったら、うんうん、どこがポップやねんって言われた。10月19日、あ、10月19日、平塚、ファニーサンセット、はい、ファニーサンセット、はい、これは、ゆか団の木村さんとね、ジョイントっていうことになりましょうか。うん、なんでなんか出会いが、おしゃべりがさ、うん、木村さん結構飛んでるんで、あ、そう、うん、俺絡めるかなと思ってそう、それが不安なんですけど。ああ、そうかそうか、うん、ああ、でも昔から知ってた。いや、あの、僕はあのファンで。あ、そうなんだ。はい、本当たまたまやれるよ。あ、そこそこ。こと今月はね、うん、はい、あの、九州行くんですけど。うん。あ、それはあれですか。どういう形で？アコースティックで。あ、本当。福岡、うん、佐世保行くんですけど。佐世保、はいはい。あの、佐世保はね、伊藤銀次さんと一緒にやるんですよ。あ、はいはいはい、あ、はい、銀次さんが45周年なのかな。うんうんうん、あ、そうなんだ。その、はいはい、ツアーで回るって言うんで。佐世保が、それを8月になりましょうか。そうですね。8月の何日？ 25 ですね。25。はい。これはどこで？場所はわかりますか？佐世保です。佐世保のね、ブルー、ブルー、ブルーな、ブルーです。ブルー。ブルー。なんか怪しいな。まあ、その、諸岡健二さんのホームページとかね、はい、そういうのを見ていただいて、てはい、伊藤銀次さんとね、行くんですか、はい、うん。それは素晴らしいじゃないですか、それ。ね、そうですよね。いろいろね。なんか今年はそういうコラボがありますね。なるほどね、はいはい。いいじゃないですかね。まあ、先輩方に胸を貸していただいてですね。あ、今日も胸を貸していただいてます。本当に、本当に。コード間違えないよね。本当に。間違った。間違った。俺そんなこと言ってたらできないもん。俺絶対もう1回に1回の放送で絶対間違えるから。でもね、まあ、あのね、そういうかっこ悪い姿っていうのがね、あの、いいんですよ。かっこ悪い、いや、そのかっこいいとこ出したいんだ。言ったな、いやいやいや、言ったな。いや、でもね、かっこいいとこを見せようと思ったらダメなんだよね。じゃあ、あの、普段ほら、うん、譜面とか見ないじゃん。あ、僕見ないんですよ。僕もそう。ライブの時。だから、そう置いてたら間違えるの、ね。今日ちゃんとやろうかなと思って。見ると間違える。そうですそうです。見ちゃうあるよね。うん、いや、でも、素晴らしい、相変わらず声でね、すごいなとか思いますけどもですね、九州の人は歌うまい人多いよね、やっぱり、結構、うん、そうですね、そう思いますよ、多いですね、はい、多いですね、はい、なんかね、個性的でね、みんな。うんうん、ということでですね、今日諸岡健二さん、今後のね、あのライブの予定もね、お楽しみいただきたいと思います。まあ、その一番何、あのガンダムとかでやっぱりヒットしてっていうことですよね、はいはい、そうです。 だけど僕はあのガンダムも諸岡健二でやってないんで、うん、RD っていう名前でやってるんですよ。だから、あ、そうなんだ。そうなんですよ。だから諸岡健二っていう名前はあんまり有名じゃないんですよ。いや、でもそんなことないですよ。 RD、はい、RD 何それ。 RD、 あ、ユニットですね。あ、そうなんだ。でレコード会社から呼ばれて、うん、あのちょっとこれちょっと歌ってみてってデモテープを作ってて、うんうん、それでそれがなんかガンダムの主題歌になって、それでもう一人の男のことなんかやるような、まあ企画もみたいな感じだったんですけど、だから1枚しか出してないんですけど。なるほどね、はいはいはい、それはね。そうかそうか、でもそういうのがあるとね全然違う。俺ないからね、何も、まあ、何にもないよ。そんなことないじゃないですか。何にもないけどね、今楽しい。それが一番ね。でもね、今がほら、イメージが、
あのそのまま今のイメージでいけるから、うんうんうん、昔のイメージも持ってる人はそれずっといかなきゃいけないじゃん。え、昔可愛かったね、加納さん。たまにさ、フェイスブック上がるじゃん。だって、うんうん、いや、あなただってもうイケメンでさ。いや、俺はイケメンだったけどね。本当、うん、イケメンだからね。そうか。もうあのジャニーズ系だよね。まあまあ ね、いい男でしたね。で、声もまたいいじゃん。まあね。だからジャニーズ系でこんな声がいい人いないからね、みんな。いやいや、いるっていないですよ。またクレーム来るだろうな。失礼しました。もううまくやってください、その辺は。本当もうだからいつも言いよろうが、本当に。うまくやってっつって。はい。はい、でね、リクエスト来てますよ、ちょっとファックスある。いっぱい来てるね、こう読み切れない、ね、今日読み切れなかったらまた来週っていうことをしましょうか。ちょっと諸岡さん来てるよ。加納さん、誠さん、としみさん、こんにちは、はい、今日は大好きな友人諸岡健二さんがゲストということで、スタジオまで応援に行きたかったのですが、はい、仕事の都合で行けません、うんうん、せめてリクエストだけでもと思いメールをしました、はいはい、諸岡さん、ずっとずっと加納さん、リバーサイドマイホームタウン、はい、お願いします、はい、諸岡さん、この秋の佐世保長崎ツアー大暴れしてきてください。加納さんも長崎福岡ツアー応援してます。そう、特に 俺も行くんよ、長崎。あ、聞いた聞いた、あの、うん、あのあれあれね、豪太君、豪太君から誘いかかって、うんうんうん、あれで俺救われたのよ。あれで福岡行けるようになったもん。救われたのよ。俺旅慣れしてないからね。でラジオ生放送やってるから、うん、ちょこっと行ってまたすぐ帰ってこなきゃいけない、うんうんうん、だからまた今回も終わってから行くんだけど、うんうん、で、あのそのイベントがあって長崎、うん、俺長崎生まれて初めて行く。あ、そうですか。うん、行ったことないよ。あ、本当に。沖縄もない。あら、どっこもないね。今ね、タオさん。あ、そう。タオさん、タオさんね、はい、ありがとうございます。タオさんね、うん、はい、そこは続いていきます、うん、はい、我らが長崎次元門シンガー諸岡健二さんゲスト出演を心待ちにしてました。心に秘めたリクエストですはありますが、かっこ笑い、素敵な曲ばかりなので、選曲は諸岡さんの心の赴くままに、ラジオに耳を傾けて、拝聴いたします。加納さんとの楽しいトークも期待大です。諸岡さん、ファイティーン、ファイティーンといえば高山さん。ああ、ハワイティーン高山さん、ね、ありがとうございます。ハワイティーン高山さん、高山さん、ひろこさん、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、今度、という、うん、まだいっぱいある、ね、まだありますね。ミキさん、ミキさん、高田ミキ、ミキさん、加納さん、誠さん、としみさん、山田ディレクター、こんにちは。これ企画に引っかかりそう。おキキさん、いつもありがとうございます、はいはい、そして諸健さん、お久しぶり。お久しぶりです。出演おめでとうございます、はい、やっぱ諸健さんが出演されると、うん、気心知れてるせいか、いつも加納さんが本当に嬉しそうなんで楽しみです。はいはい、一般の方々にはドゲンスートやとか、うん、ドガンスットの違いは難しいかもしれませんけど、そうそう、ドガンがあれだよね、ドガン、あっちの方は、あ、そうか、熊本とかね、あの長崎の、うんうん、ドゲン、ドゲンスト、ドゲンは、うん、博多の方、博多、うん、ドゲンスートやね、うん、誠さん、としみさんも巻き込んでの、はい、楽しいトークを期待してますね、うん、熱いトークだ。リクエスト、諸健さんやっぱり大好きなんで、うん、少年、これ、ウォーソンバックとギターを抱えですね。東へ向かったですね。これを聞くと、サムエル・ウルマンの青春という名の歌。青春とは人生のある時期を言うのではなく、うん、心の、様相、ありさま、うん、様相、うん、言うのだっていう内容を思い出すんですよね。ずっとも大好きです。ああ、ありがとうございます。加納さん、風の中で立て、不良中年のすすめ。うんうん、もちろん何でも OK です、はい、PS バズハウスのライブをお楽しみ、え、お楽しみようでしたね、うん、昨日のコージーも変わらんやったですかね。はいはい、あの昨日コージー君は ね、さっき話しましたけどもね、ありがとうございます、元気にやってました。でね、あのチャリティーでああやってやるとお客さん来るじゃない、うん、そんな広いとこじゃないんだけども、うん、やっぱりそのお店も協力してくれて、あ、8割ぐらいは募金になるんだけど、うんうんうん、でチャリティーやったら人が集まるけど、毎回チャリティーしようかねとか言って、だからお前とか言って、お金は集まったんですか。じゃあ、いや、あのっていうか、うん、あのそうね、募金できたと思いますよ。うん、でちょっと俺歌おうかい、もう俺歌えかない、歌うんばダメやろ、あれ風の中で立ってて、いいよいいよいいね、あの
それをしようかね。やる。まあ、歌がある。はい、でコーラスはいいよね。しびれ切らして。いきますか。ギターをちょっとよろしくお願いします。はい、フラットだな。風の中で立って。いや、これはいい。はい。うん、いつも通りさ、この街じゃ冷たい風が吹いていた。生まれたところもいつの日か知らない街になっていた。時はいつでも束の間に消えるもの、悲しみはいつしか通り過ぎるもの。偶然で掴むことすらできなくて、俺の体をすり抜けた。命が儚い。
ても ときめきはいつでも束の間に消えるもの金沢市郎風の中で立てリクエストにお答えしました、ということでね今日のゲスト諸岡健二さんですけども、はい、最後にじゃあね、はい、なんか締めていただきましょう。あ今ね あ,、うん、そうですありがとうございます、うん、今ちょっと、うん、作ってる歌があって、はいはいはい、これはまあ、レコーディングとかする予定ではなかったんですけど、はい、ちょっと、なんか子供たちに向けて歌ってあげようかなって思う思いを込めて大切な君へっていう、あそれ作ってる曲あそうなんですよ最近の、うん、普通 の, 長崎県 の, 方が、うんはい、ちょっと曲書いたらって言ったら、うん、ちょっと歌詞を書いてあそれで僕もちょっとこう直したりして、はいはいはい、なかなか曲にしたら、うん、子供たちにいいかなと思ってそれで CD っていうか音を作ってそれを配ろうかなと思って、うんうん、プレゼントっていうか、ね、はい。なるほどこれ大切な君へという歌になりましょうか、はい、これはねおそらくちょっと、うん、時間途中になったらごめんなさいね、はい、やってみる、はい、大切な君へ、はい一人じゃないよ泣かないでほらいつもそばにいるよ君のそばにいるよ春の ということで、今日のゲスト諸岡健二さんでした。ちょっと忙しくてすみません。またお会いできる、ね機会を楽しみにしております。ありがとうございます。
また禁止愛高橋真子さんありがとうございました。松井里清さんありがとうございました。映像の聞きさん楽しみにしております。また来週お会いいたしましょう。ということでね、今日も楽しい放送でした。 See you next time。 あたりを埋め尽くす「あの人は今はない」「人の心が好きさ」「無口の山に見る」季節は巡り色変える街 A river side my hometown 今また